遅かったじゃないか。心配したよ。捕まったかと思った。文を届けるのに手間取ってな。読んでもらえた。ハーンとの戦に加勢するって。そう願うが、待っておる暇はない。風が強くなってきた。朝には大風が来るな。ヒアリは無事に奪えたか。痛手を負わせられるほどにね。それとクロードに従うため城を抜けた兵を見つけた。万端だ。夜明けと共に攻めるぞ。そう伝えるよ。みんなに会ってきて。話を聞きたがってる。坂井殿、槍川の戦士はクロードに従うと申しております。恩に着るぞ。共にハーンを討とう。坂井殿、あいつは陣。ご一族の敵を追う最中ですが、今がハーンを討つ好機。奴は夫を殺し、二人の息子を奪った。私もハーンを葬りたい。天誅を下しましょう。その後に犯人探しを続ける。助立ちいたします。お休みを。明日は長くなります。もしくは短いか。お頼みを聞いてください。酒井先生、巴の件ですか。豊玉におるあやつの旧兵を片付けておかねば。後ろから襲われてはかなわん。ですね。機嫌が良さそうだな。当然ですよ。一日中酒を飲んでますからね。あまり飲みすぎると明日起きられなくなるぞ。戯れはさておき、明日は力の限り戦います。鷹のためにも。頼むぞ賢治。酒井。その弓頼りにしております。巴が気がかりです。我らでハーンを撃つ。巴の助力など枯葉のように儚いものよ。先生、感謝しております。あまり干渉にふけるでない。先生もでしょう。覚悟はつきましたか。この世に生まれた時からな。明日が待ち遠しくてたまらんわ。お主に助けられてから随分と遠くまで来たな。陣は重くて引きずって歩いたよ。男にしなきゃ村に戻れなかったくらい。全てはお主のおかげだ、ユナ。あんたは死ぬなよ。
これまで辛いことばかり。大事な人も亡くした。お願いだ。だがハーンを止めねば。もういいよ。一緒に船を見つけて静かな地に逃げよう。戦は侍どもに任せりゃいい。それは本心か。いいや。俺が死んでも戦い続けてくれ。あんたってやつはひどい男だね。そろそろ休む？まだだ。今はあと少し共にいてくれ。いよいよだ。この時を逃せば二度とハーンを撃てなくなる。ケンジ、ヒアリの手はずはいかに？いつでも矢の雨を降らせられますよ。よし、ユナの合図で放つがよい。モーコは束になってヒアリを奪いに来るだろう。我らはそこを叩く。火薬も弓兵も定められた場にある。さあ参ろう。サカイ、皆の者、ブーンを。いざ。ジン、志村様はいないね。じきに大風が来る。我らも始めるぞ。あいつの矢は放てるな。今だ。王子が来るぞ。すべてなで切れにしろ。後ろを取られるな。誰一人通しちゃダメだ。恐れず戦え。
うまくいったね。猛虎は陣を整えておる。その隙は与えません。ノリオが丘の上の兵を率いておる。ならば落ち合い加勢しましょう。皆さんご無事で。この地で片をつけましょう。今日をハーンの命日にします。志村殿のご加勢は待ちません。私たちは大門を攻める。猛虎の気をそらすから、その隙に忍び込め。死にに行くつもりか。ここまで来たんだ、今さら引くつもりはないよ。おのおの方こそ誠の勇士。また生きて会おう。兵の相手は任せな。みんな声を出さんか。猛虎にかける情けはないぞ。戦え、酒井様に続くのだ。クロードに続け。屋根に登らねば。敵陣を見渡し、ハーンの居所を探る。この櫓を登れば敵陣を見渡せよう。Legium Harsinta.
huge mismatch. Negum bed. It's any object! Good.
黒だらけだ。己も志村もくだらなかったからな。和平にも応じず、己は戦を選んだ。ではその報いは本土の民に受けてもらう。この対馬からは出さんぞ。無念思い知れ。敵討ちとはわらべのような浅はかさだ。
忘れ物。